吉江豊は、日本の男性プロレスラー。群馬県前橋市出身。体重160キログラムを誇り、その体型を活かした技を使用する。実刑はかつては母本舗に所属し、現在は、フリーの芸人である吉江常を。前橋市立、第三中学校及び受徳高等学校時代は、柔道をしており、プロレスラーを目指すために、 アニマル浜口トレーニングジムに通いトレーニングを積む。1994年2月に新日本プロレスに入門、同年12月9日に小島佐都市戦でデビューする。しかし間もなくおけがを負ってしまい、1年近くリングから遠ざかるという苦労を味わう。さらに他の第3世代よりも入門が遅く、ライバルに恵まれなかったことから伸び悩む時期が続いた。 1998年の長州力の引退試合は、長州が5人を相手にするスタイルで行われ、その2番手として登場した。1999年に、海外武者修行へ行く。外戦後の2000年に、長田博中西学福田正一らというユニット、GX を結成する。2002年4月にワイルド2の持つ、GHC タック王座に挑戦するも、敗れた。 しかし、翌月のノアの大会で森島相手に、シングル戦で勝利する。棚橋博士とタッグチームを組んで、2003年6月13日に、IWGP タッグ王座を獲得。2005年1月に、棚橋博士と組み、新日代表として全日本プロレスの世界タッグ王座王者決定戦に出場するも、太陽ケアジャマール組に敗れた。しかし、吉江は、 ジャマールの魅力に取り憑かれ、機会があればシングルで戦ってみたいと試合後に話すも、その後、ジャマールは WWE へ復帰し、2009年12月4日に死去したため対戦は叶わなかった。2006年1月4日に、ジャイアントバーナードが新日本へ参戦したり、アケボノトタックを結成するなどの展開も見られた。2006年1月19日に、 ヨシエは新日本プロレスを退団し、同時に、皆夫人も務めていた会社を辞め、ヨシエのマネージャーとして、活動を開始。フリーになって、早々に、ゼロイチマックスの中村社長からお米ではなく、米一票と沖縄和牛の物品オファーを受けるが、友人であるとの設定のマスクマン Y に P-160kg を送り、ヨシエとして、最初に出場するのは全日本プロレスとなった。 その後、01MAX では、Y2P と5月19日から不定期で、ヨシエ、全日本、ドラゴンゲートでは、ヨシエとして参戦した。ビッグマウスラウドでは、ザグレート歌舞伎の新たなる家族というギミックとして、ザグレート、ユタという第二の化身も登場した。2006年8月2日に、ムガワールドプロレスリングの、プレハタ上げ戦に参戦、当初は、 継続参戦への態度は保留していたが、8月28日に同団体への入団を表明した。ただし、オファーがあれば日程がバッティングしない範囲でた団体への参戦もあると明言していた。2006年12月3日には、初となる、吉江プロデュースの工業、吉江豊、ふるさと祭りを群馬県前橋市で開催した。ふるさと祭り工業は2007年、 2008年にも開催された。2008年以降は、ふるさと祭り以外にも、吉江豊一八プロレス等と銘打った、小規模な工業もプロデュースを行っている。2007年12月13日には、ムガワールド最終工業にて、ドラゴンカップトーナメント優勝を果たし、新団体、ドラギションでは、エースとして活躍した。また、並行して、フルス 新日本での中西学部との企画が痛くや、ハッスルでの、ボノちゃんベアの女将さん、ヨシエちゃんとしての活動も行っていた。2008年5月5日に行われたプレミアムに出場し、久しぶりに新日本プロレス所属の中西とシングルマッチを行った。2009年7月23日付でドラディションを退団し、再びフリーランスとなった。以降は、プロレスリングのは、 全日本などを中心に参戦するが、2012年4月22日の全日本アゲオ大会の試合にて、左足首骨折及び人体損傷の怪我を負った。2013年1月20日の全日本、前橋大会にて復帰した。160kg という巨体を生かした、スプラッシュ、プレスなどの圧殺系パワー攻撃を中心に試合を組み立てる、いわゆる、 動けるンコ型のレスラーである。現在大日本プロレス所属の浜良太は、全日本プロレスでのデビュー当時に目標として、吉江の名を挙げていた。自分の体重に誇りを持ち、デブは、褒め言葉、痩せたと言われたら、ショックとまで言い切っている。新日本時代は、自虐的コメントで注目を浴びたが、現在はもっぱらポジティブな発言が目立つ。全日本参戦時は、 同じアンコ型レスラーでありながら、精神的な弱さを見せるブルーと一生の良き兄気分となり、タックを組んでデブの戦い方を展示していた。リング外での言動や体型、ピンクのコスチュームなどから受けるコミカルな印象とは、裏腹にプロレスそのものに対する態度や、リング上でのファイトはかなり真摯なものである。そのため、 大麻取締法違反発覚により廃業状態になっていた嵐がムガワールドで復帰しようとした際に強くことを唱えていた。ありがとうございます。